前回の動画では受動体、受動文の基礎をやりました。今回は受動文で表す時、ね、時制について勉強しましょう。まずは例文です。My grandfather is buried in the cemetery. おじいちゃんはこの墓地に眠っているということで、すやすやということなんだけども、埋まっているっていうよりはね、眠っている、まあ、どこにっていうか、ね、お墓に眠っている、お墓に埋まっているっていうよりは眠っているっていう方が綺麗な訳だね。で今回は、SVC の状態なんだけども、要は時制というのは B 動詞で表現をするっていうこと、まあ、それがポイントであります。そしてどこにっていうので、modify 修飾しているのは in the cemetery ですというところだね。修飾区があります。さあ、次の例文に行きましょう。 We have been invited to their wedding party です。はい、これは完了形の文だね。で完了形の文を使って、受け身の文が表されているんだけども、完了形はね、わからない場合は時制のセクション1のところに戻ってみてください。はい、ということで、構造はこういう形。そしてその invited、 あなたたち、彼らがね、 We が要はそのウェディングパーティーをね、インバイティされている状態がこう過去から現在へこう迫ってきているという形。この感覚をね、得ながら、完了形と受け身の形を使ってください。でそして今日の動画の最後です。アドバンスレベルの表現を学びましょう。 My house is being renovated。 はい、 beingこのニュアンスを理解するためには、まず ing というのはどういうニュアンスかということが求められます。セクション1では時制の方のね、現在進行形をやりました。この ing というのはやはりどういう感覚なのか、そしてどういう、ね、ニュアンスが伝わってくるのか、それはそう、今見てもらってる通りにリノベーティブ、改装をね、リノベーションしているこの工事中であったり、または何かを切ったり壊したり塗ったりする時の音、 ing の臨場感が追加されるということなんです。だからこそこのコラボレーションはアドバンスのレベルにはなるんだけども、非常に便利な表現です。だからこそやはり臨場感を伝えたい場合はこういったコラボレーション、そして ING を理解して使いこなすことが大事なんです。何度も何度も口ずさんで練習しましょう。 All right, everybody. Talk to you later.